こんにちは、千代子です。お越しいただきありがとうございます。さて、前回チャレンジしていた掃除ロボット、フロアダスターをつけて走るロボットカーのその後のお話です。バージョンアップしました。二輪駆動の三輪車から 4WD にしたらまっすぐ走れるようになりました。先に変更点をまとめてしまいますと、アルドゥイーノやモータードライバーの入った本体の木箱を一回り大きいプラスチックのコンテナに変えたこと、それに伴いフロアワイパーを車体前方から真下に取り付け直したこと、またセンサーの位置も低くしました。そして TT モーター2つを使った三輪車からなんと 4WD に昇格し、まっすぐ走れるようになりました。モーターとホイール4個を使っています。まず箱を変えた理由ですけれど、旧型はブルドーザーや雪かき車のようにワイパーを前方に引っ掛ける形でした。これだとワイパーが車輪やモーターから無駄に遠くて、曲がる時には余分にスペースが必要だし、また本体と離れたところで床と摩擦を起こしているので、動きを不安定にしているような気がしました。市販の掃除ロボットたちのように床掃除する部分は車体の下に変更するにはもう少し長い箱にしなければと空き箱を探していたら、雑貨量販店でこの折りたたみコンテナが目に留まったのです。安かったのに色が可愛いし、ホイールの黄色との組み合わせが微妙だという点は気がつかないことにします。そしてメッシュタイプなので、ジャンプワイヤーを通すための穴を自分で開ける必要もないし、ワイパーも二股ピンで固定できます。また作業中は横壁を広げておくか外しておけば手が入りやすいです。実際に掃除に使おうとしてみて、最大の問題はまっすぐ走らないことでした。車として遊ぶわけではないのだし、決まったコースをまっすぐ走らなくてもいいわけですよね。部屋の中を適当に散歩してもらえれば拭き掃除になるのだから。でも狭くごちゃごちゃしたスペースならそれなりにランダムな走行ルートになるのですが、部屋の真ん中の比較的広いスペースでは山手線の路線図のようにきれいな円をぐるぐる回るだけになってしまったのです。これでは掃除にはなりませんね。重量バランスが悪いのか、 TT モーターにはめ込んだタイヤはまっすぐ回らないのがいけないのか、どうやらこのまっすぐ走らない問題ってこの手のロボットカーあるあるらしいのです。何でも DC モーターは同じ回転数のはずでもどうしても個体差があるのだとか。ネットにはそれを克服された方々が知恵と経験をシェアしてくださっています。ロータリーエンコーダーというのを使い、モーターの回転数を定期的にチェックして調節する方法と、ジャイロセンサーを使って進んでいる方向をチェックして軌道修正する方法が見つかりました。こういうのって実際に人が乗る車でもやっていることらしいんですね。私は運転はしますけど、車には全然詳しくなかったので。いずれにしろ新たにセンサーをまた入手しなければいけないわけですね。正確な走行をさせるには必要なのかもしれない。でもどうなんだろう。こちらは床をくまなく走ってもらえればいいだけなので、決まったルートを走るのではなくてブラウン運動でもいいわけなんですよね。なら定期的にセンサーでモニタリングした修正ではなくて、ソフトで定期的な強制ターニングをさせればいいんじゃないかな。将来的にはやってみたいとは思いますけど、今回の目的にはそこまでする必要があるかなと考えているとき、ふとこちらの一文が目に入りました。モーターとホイール2組とボールキャスターの三輪車は走行が不安定、二輪駆動だから起こりやすいってことなんですね。
いかに私が車のことを知らないかですよね。じゃあ四輪駆動にすればいいってことなのかな。ついでに、ちなみに私が前輪に使っているのはボールキャスターですらなかったです。今更ですけど。じゃあとにかくまずは四輪駆動に改造しましょう。 TT モーターとホイールはまだうちに2セット残っていたし、モータードライバーも予備があるしと、四輪のロボットカーの配線図を検索。コードももらってきてアップロードしたりしたのですが、結局アルドゥイノスケッチの変更は必要ないということが分かりました。ドライバーを2つ使うやり方もあるようですけど、1つのドライバーに4つつなげれば全く同じスイッチでよかったのです。左右の端子に2つずつモーターがつながっています。この時線と端子を間違ってつなげると、前輪と後輪で回転の向きが変わってしまうので注意ですが、やってみて違っていたら入れ替えればいいというゆるさが千代子工房流です。まっすぐ走ってます。なかなか良きです。また 4WD になったことで、ちょっとしたカーペットなら乗り越えられるようになりました。カーペットの上はダスターでは掃除できないとは思うのですけどね。ずっと前進していたら多少はカーブするのかもしれないですけれど、よっぽどの大広間の掃除でもなければぐるぐる円を描くまでにはいかないでしょう。うちの部屋なら十分です。電源についてはこれも結論からいくと変更なし。充電式の単3を4個で 5V 余りの電圧でモータードライバーを通してモーター4個とアルドゥイーノにつなぎ、センサーやサーボモーターはアルドゥイーノの 5V 端子につながっているという前回と全く同じ状態に落ち着きました。モーターが4個になったので 9V 乾電池も使ってみたのですが、デフォルトの回転数だと暴走しすぎました。センサーが全然間に合わないくらいでしたし、5V でも走っているのでこれでいいかなと。注意点としては 9V と 5V ではアルドゥイーノへの電源のつなぎ方を変えないとモーターが動きませんでした。お手本の配線図とは違ったりするので、これはモータードライバーによることなのかもしれませんね。障害物の検知ですが、今のところセンサーは1つしか使っておらず、またレーダーのように常に回転してスキャンしているわけではありません。視覚は割とあり、障害物に気がつかずに引っかかってしまうこともあります。一時停止を除いて一定時間測定距離が変わらない場合は身動きが取れなくなっているのだと判断して、障害物感知した時と同じ対応、つまり一旦停止、後退、左右確認後に方向転換をすることにしました。というわけで改善したことのまとめです。無駄に長かった形状を、円形とまではいかなくてももっとバランスの取れたコンパクトな形にできたこと。旧型ではセンサーが本体よりも高い位置についていましたが、今回の改造で背の低い障害物にも気づけるようになったこと。障害物がセンサーの死角にあって身動きが取れなくなった場合も対処できるようになったこと。そして一番は何といってもまっすぐ走れるようになったことです。というわけでお付き合いありがとうございました。別のプロジェクトも進めているところなので、どうぞまたいらしてくださいね。